ついてるともみんどんと行け。そんな塩梅ですよ皆さん。ついてるともみんでございますよ、何が分かりましたか今のは。短かったから分かんなかったかな。あれですよ、巨人の星ですよ。違うね、巨人の星ですよ。巨人だとあれだよね。違う方向方を想像してます、してしちゃう、してなんだおいしてしまうよね。はい、それはいいんですよ、あれですよ、我は雷、愛は光なりね、この言霊は調子いいよっていうから、これやった方がいいよっていうのはちょっと入れていこうと思ってますからね、これね、うん、別に宗教じゃないからね、大丈夫ですよ皆さん。はい、でも宗教は、宗教がダメだよとか言ってる話ではないですよ、自分の信じたものが一番いいですから。はい、それでですね、あれですよ、僕がね昔、どのくらいかな、中学校の頃からずっと頭にねある言葉があってね、それを今からご紹介しますよ。いきますよ、 耳の穴かっぽじってよく聞いておいてくださいよ。あれですよ、強くなければ生きていけない、でも優しくなければ生きていく資格はないっていう言葉なんですけど、聞いたことある人いますよね多分。でちょっと調べてみたんですよさっき。そしたらね、あのアメリカの作家の方でレイモンド・チャンドラーって方がいらっしゃいまして、その人の小説の中に出てくる探偵さんがいるんですよ、その探偵さんがね、一緒にいた女性からね、あなたのようにそんなに強い人がどうしてそんなに優しいのって聞かれた時の返しのセリフが、強くなければ生きていけない、でもね優しくなければ生きていく資格がないんだよって、なんてできた人ですか。そこですよ、そこに魅力を感じるじゃないですかね。強くないと確かに生きていけませんよね世の中ね、いろんなことがあるからさ。だからつってもそうね、優しくなければ自分にも厳しくなってしまうからね、自分に優しく人に優しくだからさ。そうで、どんどんこれをさっき俺考えてたの、なんだろうと思ってたのね、強さと優しさ、なんだろうな。だからさ、要は人に自分に優しく、自分を愛して人も愛せてさ、ね、厳しくないじゃん今それと。でだから、でも強い気持ち、心、だからこう世間の荒波に揉まれても大丈夫だよ俺はみたいなさ、なんとかなるぜみたいな、そういう強い気持ちっていうかさ、心っていうか持ってる人になれたら最高だなと思いましてね、この言葉好きなんですよ。だからで、そうそう、だからそれを突き詰めていったら何だろうと思ったら、愛と光じゃないかと、結局はそこじゃないかと。私は愛と光と忍耐ですっていうね言葉もあるし、今俺がやってる我は雷、愛と光なりもそうだしさ、愛と光の言葉って結構多いじゃない一人さんの中で、光のさ強さと優しさと、愛のさ優しさと強さとみたいなね、そういうのが全部混ざっていったら、あの人は愛と光がある人だよねって言われたら最高じゃないですか。愛と光の伝道師ついてるトモミンですつって、また入れたねとんでもないこと、いやまあそうやってやれていけたらいいなと思ってるついてるトモミンでございます。そうやってやっていきます、頑張ってそこを目指しますよ僕は。はい、そんな感じでいきますか、エンディング、エンディングソング、エンディングソングはどうしますかね。じゃあいきますよ、いつものやつで、ヘイヘイホーヘイヘイホーヘイヘイホー、ついてるともみんヘイヘイホー、いいことあるぞはついてるともみん。はい、チャンネル登録の方をねよかったらよろしくお願いいたします。あとパペット軍団の方々とヤッホーチームの方々のチャンネル登録もよろしくお願いいたします。はい、みんなでね
こっち側からの人、だから要は動画をアップする方の人側からも、リスナーさんか側からも、はい、みんなで盛り上がってガーッといきましょうよね。はい、こんな感じでした。この動画を見てくださいました皆様に、全ての良きことがなだれのごとく起きます。いつも明るく楽しく元気よく、ついてるともみんがお送りしました。じゃあね、バイバイキーン、ウィンウィン。